はい、どうもこんにちは、翔平です。この動画で初めて自分を見たという方はすごいこんな頭でびっくりされてる方も多いと思うんですけど、いつも見ていただいてる皆さん、分かる通りまたパープルにしました。ちょっと質感重たくなっちゃったかな。またこんな時間に撮影しております。なんか美容 YouTuber も大変だよ。まあ、今日の動画はですね、今若者に絶大な人気のある靴、若者って言っても自分も若者かな、ティンバーランドという一番ブーツで有名なブランドですかね。一応服とかいろんなものも売ってるんですけど、その代表的なイエローブーツというものがあるんですけど、最近はそれの赤がすごく流行って出まして、街特に原宿とか行くと赤ティンバーにライダース着てる子がすごい多いなと思ってたんですけど、なんかね、僕的に靴でブーツで真っ赤っかってのがなんかあんま考えられなくて、なんでこれ流行ってるんだろうってずーっと思ってたんですけど、なんとですね、買っちゃいました。はい、っていうのもなんで買ったかっていうと、まあ、そんな僕なんか靴にこだわりってのはあんまなかったんですけど、最近ちょっと白いドクターマーチンだったり、その靴足元が目立つだけでもすごいワンポイントになる、すごいおしゃれだなって最近すごい思うようになって、なんか今回のこの今流行ってる赤いティンバーがすごいなんか魅力的だなって思うようになっちゃって、勢い余って買ってしまいました。今回ネットで探してたらティンバーランドのオンラインショップでちょうど 26.5cm のサイズがありまして、もうチャンスだと思って、はい、この初ティンバーですね。で、今回買った赤ティンバー、カラーの名前がレッドヌバックという名前になってます。はい、こうやって靴をレビューしてる YouTuber っているのかな。まあ、僕は一応美容ビューティー系のジャンルなんで、まあこういうファッション、おぉ、じゃんじゃじゃーん、赤い、とにかく赤い。ちょっと画面だと明るいかもしれないんですけど、結構ね、深い赤ですね。すごいごついですね。ごつくて、すごい赤くて目立ちますね。ちょっとデザインの方、細かく見てみましょう。はい、デザインはこんな感じになってますね。ティンバーの特徴者、これがいつもついてますね。ここもなかなか分厚いですね。裏はこんな感じです。ティンバーのマークがありますね。見えるかな？まあ、靴底、そこにもティンバーのマークがちっちゃくあって。うん、中はそうだ、イエロー。黄色いですね。重量も結構ありますね。ずっしりしてます。はい。まあ、こんな感じのデザインになってます。生地はね、ここすごくサラサラしてますね。スウェード生地っぽいですね。で、サイトの詳細によると、耐久性に優れた防水レザーのアッパー、チームシールによる防水加工、クッション性が高く疲れにくいアンチファーティーグの中敷きとか、まあ、すごくいろんなことが書いてますね。はい、ということでですね、実際に履いていこうかなと思います。で、僕、いつも靴のサイズが、だいたい27とかなんですけど、なんかいつも履いてるやつのよりちょっとちっちゃめの方が足にフィットしてて、履いてるうちにそのブーツ自体が伸びてくるから、その自分の足の形に馴染んでくるっていうことで、ワンサイズ下の 26.5cm のサイズを買いました。ということで実際に履いていきましょう。はい、ということで今履いてみました。いつもこのコーデには白マーチンを履いてるんですけど、まあ、なんだろう、こうして白いコーデに赤、まあ、差し色としてね入れて、ワンポイントとしてね、うん、すごくいいんじゃないかなと思います。はい、お次はですね、こちら YouTube のこのこれに合わせて組み合わせてみました。どうでしょうか。完全に赤白黒の YouTube カラーをイメージしてちょっとコーディネートしてみました。これなんか足元を見なかったら割となんか普通な感じ、白と赤を入れることですごくね、なんか目立つファッションになったかなと思います。赤い靴ってすごい派手だけど、すごいいろんなファッションに合わせやすいような感じがしました。ちょうど YouTube 好きっていうことで、YouTube カラー、そしてアクロスカラーにもなってて、個人的にすごくいいんじゃないかなと思いました。まあ、ブーツは一生ものだと思って、これからもね、日常で使っていきたいと思います。ということで、初のね、ブーツ紹介どうだったでしょうか？なかなかなんか紹介してても面白いなと思ったんで、すごいなんかファッションもいろいろ考えさせられるなっていう感じがして、これからもいいのがあればまたなんかこうして動画でやっていきたいなと思いました。ということで、この動画が参考になったらぜひ高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。